子も自然公園は、神奈川県横浜市旭区に所在する都市公園である。別名、大池公園とも呼ばれる。なお、公園全体は、旭区大池町、柏町、牧ヶ原、戸塚船瀬町、泉区緑園7丁目にまたがる。横浜市が管理する都市公園であり、横浜市旭区最大の面積を持つ。大池と呼ばれる池が、公園の中心にあり、 この池にちなんで、大池公園とも呼ばれる。相鉄編二股川駅南口から伸びる自然公園通りの突き当たりにあり、二股川駅南口から相鉄バスも利用できる。バス停は、牧ヶ原大池、または牧ヶ原中央が近い。また、同線の南牧ヶ原駅からも近距離に位置している。子ども自然公園の南側には、戸塚カ,カントリークラブが、 南東側には横浜カントリークラブと南本塾市民の森が隣接している。周辺は住宅街であるが相鉄二俣川駅、緑園都市駅と横須賀線東戸塚駅の中間の位置に広大な緑地帯を形成している。公園内には横浜市立の下山動物園の分園である牧ヶ原ちびっ子動物園やバーベキュー広場のような家族向けの施設が充実している。 また、東側の桜山と呼ばれる小高い山には1000本もの桜の木があり、春のシーズン期に大勢の花見客が毎年訪れている。さらに公園内はホタルの生息地にもなっており、小学生たちが行う教育水田や青少年、野外活動センターなど、教育向けの施設も多い。公園の中央にある大池は約6600平方メートルの広さがある。 古くから、二股川村元塾のため池であったが、江戸時代の中頃に、地頭、渡辺氏の命により、六兵衛親子が、現在の大きさに拡張したと伝えられている。池のほとりには、メダカの学校の花避がある。横浜市朝日区の中心的な公園であり、野球場は1990年以来、朝日ジャズ祭りの会場としても使用されている。 子供自然公園案内図この池では、古くから毎年5月5日になると、村人により弁天様にご神仕上げがされ、豊作を祈る行事があった。また、干ばつになると、大仙のアフリ神社へ、村の代表者数人が参拝し、そこでいただいたご神髄を池に注ぎ弁天様に雨乞いをしていた。これらの行事は、1958年頃まで行われていた。 同局の作曲者である中田義直が生前、東公園の付近に住んでいたことから2005年4月に設置された。2007年1月24日に閉鎖し、再整備の後、新たな大型遊具として2008年5月に完成した。1783年の大飢饉で多くの犠牲者が出て、その供養のために混流されたと伝えられている。また、 ある男がカモと間違えて、池の主であるオロチを殺害してしまい、たたりを恐れて混流したという伝説もある。2016年より公式名称が朝日ジャズ祭りから横浜朝日ジャズ祭りに変更されている。なお、同イベントにおける実行委員会の名称については、これまで通り横浜をつけずに朝日ジャズ祭り実行委員会としている。ありがとうございます。